どうもロトラックスです。届きました。こちらツアーボックスエリート。ツアーボックスエリート。ツアーボックスエリート。これ今年のね3月ぐらいにクラウドファンディングキャンプファイヤーというところでね購入支援購入した左手ツール左手デバイスっていうものをね買ってみました。でまだこれ開けてないんですけども今日は開封をしていこうと思います。今日も行ってみましょう。レッツゴー。はい、改めまして今日はこのツアーボックスエリート届いたので紹介していこうと思います。3月に買ったん で7月に届いたから4ヶ月待ってようやく届いた感じですね。購入したのを忘れかけていました。すいません。左手デバイスって要するに何かって言いますと、まあパソコン使う時ですね、僕はあのトラックパッドっていうねこういうこれで動かしたりとか指を使っていろんな操作をする、こうシュッとするとか3本でシュッとするとかそういうの設定してるんですけども、それでいろんな操作をするプラスこういうキーボードですね、これでもちろん文字を打つのはそうやけどショートカットですね、コマンドプラスなんとかを押したらこういう操作になりますよとか、そういうショートカットを使って例えば音楽の制作とか動画編集とか写真の現像編集とかをやってるんですね。この左手デバイスっていうのを要するにそういうショートカットっていうのをトラックパッドとかマウスとか右手でこう使ってる時に左手でショートカットをいろんなボタンに割り当てて簡単にショートカットを使っちゃおう、コマンドプラス T とかコマンドシフト F とかそういうのを押さずにこのボタン1個でカチッてもうショートカットを使ってしまおうっていうものなんですね。ツアーボックスってとこが出してるエリートですね。前までツアーボックスネオっていうのがあったんですけども、それの1個進化版の最新版のツアーボックスエリート購入してみました。それでは開けてみましょう。さあ楽しみですね。新しいものを開けるときっていうのはボルテージ満点なんですよ。高ぶってんすよね、高ぶってんすよ、俺は高ぶってんだ今。開けますよ。ちょっと待ってくれ、そんな簡単に俺が簡単に開けると思ってんの、そんな簡単に開けないからね。いくよ。ちょっと待って、もう開けると思ったやろ、開けへん。はい、開けました。お、かっこいいっすね、この時点でもう。まず補足しておくと、このツアーボックスエリートですね、色展開が今回3種類ありまして、このホワイト、僕はホワイトを購入しました。このホワイトはアイボリーホワイトっていう名称ですね。もう1個が、ブラック、ブラックはブラックでもマットブラックっていうマットな質感のブラックですね。ともう1個スケルトン、何だっけな、トランスルセントか、トランスルセントっていう、まあ、スケルトンのブラックっていうのがあったんですけども、僕はまあこのデスク環境的に白が多いっていうか、まあ、基本的にこっちは黒なんですけど、ここの方が白なんでこれも白にしようかなと思って、まあ、珍しくホワイトを購入しました。ってことで白なんですけども、開けても白、開けても白、これかっこいいですよね。クイックスタートガイドが入ってますね。クイックスタートガイドを開けたらセーフティーインストラクションズなんでしょうかね、多分説明書とかかな、安全に使えよってことかな。あとヘルプセンター、もう全部英語ですね。あ、ここに日本語、あ、日本語公式カスタマーサービスがありますよとかそういうご連絡の紙。真っ白、これで終わりじゃないよね、びっくりする、これで終わりかなっていうぐらい真っ白。これは蓋です、開けますよ、開けますよ、もう開けますよ、いいっすか、これ、あ、待って待って、真っ白、中真っ白、中真っ白、開けるよ、ほらほら、おーおー、まだ包まれてる、ベールに剥がしますよ、は、剥がれない、ついてくる、剥がれずについてきた、困ったもんですね、剥がしますよ、わあ質感よし、ファースト質感よし、はい、こちらツアーボックスエリート、かわいい、思ってた以上にもう愛着湧いた、俺かわいいわ、なんかね重さも
まあこれにプラス電池入るんで、今これ電池中に入ってるんですけども、この中にね炭酸電池が付属してるんですけども、電池が入ってまあ重さが完成するというかなんですけども、まあこの重さ今めっちゃちょうどいいですね。なんか軽すぎず重すぎず、もちろん重くない方がいいんですけども、軽すぎたらやっぱこう使ってる時動いちゃうと思うので、ある程度のまあ重量感っていうのは多分必要なんですよね。この軽さはいい、あ軽さの重さ、うん、この重さか、重さはいい、かわいいな、かわいくないっすか、あいいっすね、押し心地よし、押し心地よし、あいいっすね、なるほどね。うわー、ここのサイドボタン押し心地よし。で、このダイヤルとかもね、押せるんですよ。なるほどね。まあちょっとこっちだけで楽しんでもあれなんで、見せますけどね、しょうがないから。はい、こういう感じになってて、ボタンがね、何個もいっぱいあるんですよ。なんか名前がちょっと覚えてないけど、これがトールでショートみたいな、まあ、スタバかよっていう感じの名前のボタンなんですけども、ボタンがトール、ショート、なんかトップとか、これかなトップ、違ったっけな、これかなトップとか、なんかサイドとか名前がいっぱいあるんですけども、こうボタンがいっぱいありまして、ダイヤル系、この回す系ですね、つまみ系が1個とここ1個2個あるんですね。つまみ系のダイヤルも押せます、押せます、あここもあれかダイヤルか、一応これも押せます。でここにいろいろショートカットを突っ込んでいくんですね。パソコンのソフトを使って、例えばこのトールのボタンはコマンド Z を登録して1個前に戻りますよっていうのを登録するとか、例えばねここのつまみの部分はなんだろうな、なんかの例えば写真でいう明るさを変えるときにこうつまみで簡単に変えますよっていうつまみにするとか、で一個一個に登録できるっていうのはもちろんなんですけども、例えばなんだろうな、ちょっとあんまり覚えてないですけど、トールを押しながら回すとなんか違うコマンドができるとか、下を押しながらなんか違うのを押したら違うコマンドになるよとか、そういうのもいっぱい登録して活用できるらしいんですよね、このツアーボックスエリート。かわいいっすね、何よりもね。で、なんとこれパソコンのいろんなソフトがあるじゃないですか、アプリとか、要するに僕が動画編集で使ってるファイナルカットプロとか、音楽を作ってるのはロジックプロ X、 ロジックプロ10とか、写真を現像するライトルームっていうアドビのソフトとか、フォトショップとか、あんま僕使ってないんですけど、サムネとか作ってる時はフォトショップ使ってるんで、とかそういうアプリ、いろんなアプリがあると思うんですね。でもちろん、ブラウザサファリとか Google Chrome とかも使えるんですけども、そのアプリごとに変えれるんですよ、コマンドを。ショートカットキーっていうのを僕いっぱい使うんですよ。ファイナルカットプロとかめちゃくちゃ YouTube もそうやし、作品の映像とかももう時短をすることをまず初めに映像編集で勉強したんですよね。やっぱり YouTube って上げるとき結構バンバン出していかないといけないと思うんですよね。僕は結構出してるってよく言われるんですけども、自分の中やったらね結構サボっちゃってるなと思ってて、もっとバンバン出していかないと登録人数もやっぱ伸びにくいし、まあ実際あまり伸びてないんですけども、まあ、出していかないといけないと思うんですね。ってなったらこう編集に10時間とか例えばめっちゃ時間かかっちゃうっていうのは良くねえなと思って、でもショートカットキーを駆使したりとかいろんな時短テクニックを学んで、それでまあ YouTube なり、映像編集作品なり作ってるんですね。でこの時短っていう意味でのこの左手デバイス今回購入したんですけども、多分初めはねむずいと思うんですよ、慣れるまでむずいと思うんですけども、そこを乗り越えたら多分めっちゃ速くなるなと思って今回これを買いました。これのねいいところ、左手デバイスって何個か他にもあるんですけども、このツアーボックスのいいところで言うと、まあ僕も使ってないんで、まあ調べた時にいろんな人の意見レビューを見て思ったことは、このボタンの形が全部違うんですよね。トールとショート、トールのところだけなんかこう点々があって触り心地が違うとか、このボタンはちょっと横長とか、いろんなボタンがあるんですけども、ボタンが一個一個形状が違うので、パソコンの画面見ながらですね、左手の手元確認せずとも画面見ながらこう操作ができるんですね。ここはこうあったな、ここはこうあったなっていうのをこの左手の感覚だけでできるらしいんですね、慣れると。それできたら最強じゃないですか、めっちゃ速くなると思うし、いいなと思っています。かわいい。あと今これダイヤル回しても引っかかりがない感じで回るんですけども、これソフトの方で設定をしたら
ってちょっと音が鳴るようになるんですね。で音だけじゃなくってちゃんと動かしてる感触もあるらしいんですよ。すごいですよね。多分微小な振動をこう発生させてダイヤルを回してるっていうちょっと引っかかってる感覚ってのもつけるっていう設定もできたりとか、まあ、あとはこういうね変な形してるんですけども下の部分とかこれとかも多分こう左手にフィットするように作られてるんじゃないかなと思ってます。何日かかけて多分慣れるまでかかると思うんですけども、ちょっとこれ使いながらいろいろ編集してみて、すごいそれでよかったらまたこれ動画にしたいと思っております。ちなみに新しくなったツアーボックスエリートは Bluetooth で動くんですよ。要するにケーブルつながなくてもいいんですよ。これいいよね。ケーブルまあつなぐんやろうな、どっちにしても家で使うときは別にケーブルあってもいいのかな。電池入れたら Bluetooth でいけるんですけども、有線接続もできるんですよね。どっちか選べますよっていう選択肢を与えてくださったツアーボックス様、ありがとうございます。なんやかんやでケーブルつなぐ気がするな、電池もったいないとか言って、まあ、どっか持って作業をしに行くときとかはもちろんね Bluetooth でめちゃめちゃ便利だと思うんですけども、家で使うときはどうかな。いやでも Bluetooth ってやっぱいいね、 Bluetooth にしようかなとかね、そういう選べる権利っていうのをこっちに付与してくださったツアーボックス様、すごいっすよ。色もこの真っ白じゃなくてもうねホワイトクリーム、ホワイトクリーム。今後ちょっとこのツアーボックスエリート使いながら編集作業をしてみていいなと思ったらまたレビューとかの動画出してみようかなと思っております。じゃあはい、ということでですね、今日は開封動画ということでツアーボックスエリート届いたのでこちら開封してみました。ファーストインプレッションはもう最高っす。やっぱ可愛いって大事なんですよね。可愛いものが好きっていう感じのものではないんですけどもね、これ可愛いものが好きやねんっていう人は多分これ選ぶか分からへんけど、僕の思う可愛いはこれなんですよね。可愛い、白でよかったな。こういうの基本的に僕黒が好きなんですけども、汚れるとか色がついちゃうとかあると思うんで黒がいいんですけど、珍しく白にしたいなって気分で白を購入したんですけども、すごい良かったなと思っています。まあということで、今日はこのツアーボックスエリート開封動画ということで紹介させていただきました。動画が面白かったらぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。あとインスタとツイッターと TikTok ありますんで SNS の方もぜひチェックしてもらえたら嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。